はいどうも、VIP です。やってきました、VIP です。よろしくお願いします。VIP です。ということですね、本日の動画はですね、もうサムネタイトル見てもらったら一目瞭然のワクワクドキドキ止まらないあなたたちの心をお察しします。こちらの選手です。青柳晃洋選手です。ありがとうございます。いやこれね、撮影してる日が、まあCS ね、ファイナルステージか、阪神が負けた日なんですよ。いや残念やったな、青柳選手。自責点ゼロでしょ。自責点ゼロの何失点、4失点やったっけな。浜地選手がね、ちょっとこうグラブトスミスったりとか、まああとはね、ちょっとサンタナ選手のハーフスイング疑惑とかいろいろあってね、まあちょっとかわいそうな部分はあったけど、まあそれも野球です。はい、いやもうファイナルステージの話はいいわね。青柳選手もう全動地見て、で青柳選手僕まだ使ってないんですけど、噂によるとこの通信がなんかすごいキレがいい、でストレートも動くってことで、ちょっとね見分けがつきにくいんじゃないか疑惑が出てるんですよね。でタイピンチ持ってるでしょ、コントロールも持ってる、キレも持ってる。これちょっと一回練習試合というかあれで青柳選手見てみて、打者立ってみて、でリアタイ使ってみよう。これワンチャン青柳選手の時代が来る可能性、多分誰もまた実況者でやってない。これおそらく日曜日に出てるんですけど、動画日曜日までに誰か実況者がやってたらごめんなさい。はい、今の時点では誰もやってない。ということで称号チャレンジいきましょう。はい、てことで七柳ですね。七柳晃洋なんで、まあ、全動地なんで、もうねついてほしいのは勝利の使者一択なんですよね。4枚いきます。いやけどあんまり本も使いすぎたくはないんやけどな。来い、勝利の使者一発。あ、惜しい。いや全動地崩したくないよ、全動地崩したくない。さあ来い、もう全部つこたるわ。来い来い、頼む。よーし、ええぐ、称号運えぐ、マジでえぐない。まあリアタイメインで使うんやけど、まあいいや。ってことで早速ちょっと打者で立ってみよう。はい、ということで青柳選手ちょっと見ていきましょう。まだ見てない、とりあえずストレートとツーシームだけ見たい。はいはい、おーい、えキレやば。えこれ、えちょっと待って、ツーシームなんかおかしくない？あのシューじゃなくてなんかシュッって感じ。今までの横滑りのツーシームってシューって感じだったんですけど、これシュッって感じ。はいはい、これうわ、今のストレートやわ。えやばい、待って、このストレートとツーシームの使い分けえぐいかも。もう一回見たい、ちょっとツーシーム、これどっち。あー今のストレート、いやけどこれどうかな、打てるかもな。いやーけどちょっと今のストレートか、まあ、ちょっとリアタイで見ていこうか。これストレート、あーまあ今日ちょっと詰まるな、ツーシーム意識いっちゃうな。はい、ってことで今一応16連勝してるんで負けれない。あれこの千賀投手は新千賀投手か、うわ分からん。いや今日ちゃうな、多分スピリッツだ。あ違う、オッケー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 。まだ新千賀投手極みで持ってる人あんまおらんやろ、俺以外。やばい、よいしょー、昨日千賀投手ね勝ち投手になったから、けど俺は打たせていただきますよ、千賀さん。よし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 、帰ってこい、イチロー。おいしょー、やばい、めっちゃいい、打撃の調子がえぐい。帰ってこい帰ってこい、筒子。おっ、えっ、筒子3つ行くんや、今の3つ行くんや、筒子。耐久時間長かったもんな、今打球のな。すごい、あんまり見ないよ、リアタイの三塁打。おいしょーえ待って、全部同じようなとこ飛んでんねんけど、やーばーブーマー。待ってこれ青柳選手投げれるかな、打撃の調子が良すぎて。おいしょー、そういえばね昨日ねあのイクパチしてきて、あのシンガロー2で3万発出ました。はい、ありがとうございます。久々にパチンコ行くと勝つな、ほらノリノリです。はい、もう人生も乗ってます今、佐藤さん。いやーミスった、えあこれ菊池で行こうかも。おいしょ、さあ青柳選手行きましょう。まずはそうやな、動くストレート見せ、いやツーシームまず見せたくないよな。カットボールから入ろう、カウント稼ごう、カウント稼ぎます。はい、オーケーで、あちょっと待って、ストレート、はいはいはい、でツーシーム、これ絶対ミノさん、おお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 お、今の絶対カウスラー打ってなかったもん今、初見すぎてかな、初見すぎて打てないんかな。惜しい、あー今の甘かった、危なー、ツーシーム、えぐい、これストレートとツーシームの投げ分けて、次ストレート、どう、ほら待って、強い、ミノさん取れた、えぐい、長径のアウトロー、まずストレート、
はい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 、でツーシーム、はいはいはい、次インコースツーシームでしょうか。ベストビッチ、うわマジか、今の入らんか。ベストレート全部ベストビッチ。オッケー、長距離してる長距離してる、よしよしよし、え強っ、待って、おちょっと、もうさあ21連勝達成して迎えた青柳選手、使ってみた2試合目。相手の方の打率は3割5分かもしれないけど、この辺に打たれてるようじゃ青柳選手を先発ローテーション入りません。3割5分といっても結構ね、もう打ってくるからね。稲葉さんのいる意味、稲葉さんの使い方雑。ナイスボー、じゃあ見せてあげましょう最初の配球というもの、はい、動きますからの、はい、これです、美濃さんです。え、たまたまだよ、ね、ちょっと待って、うまいって、おい来たよ打率詐欺や、たまたまだよな、はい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 、はい、ナイスボー、いいよいいよ、でこれをフル、フランド、マジでマジ、もう見切った、甘い、これこれ、あ、よしよしよし、ゲッツゲッツゲッツ、よいしょーよいしょー、プレーでランナーなくなりました。いやそれちょっとあれやな、張られてるな、アウト。さあタイピン出ましたと、この方マジで3割5分か、あ3割、え3割5分あったよね、うまいな、さっき4割の方の無安打やったっけどな、よいしょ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 、オーケー1点、オッケーオッケーオッケー、全然オッケーです。ちょっと待って、外コバ投手か、ちょっとガチで打っていい、これ連勝さすがに止めたくない、ちょっと喋る回数減るかもしれへん、いきます、変化でマイナス1、よしよしよし、もう一郎やばい、マジで今日全部の試合打ってる、走ろうかな、ゲッツー怖い、いやー走れば走るわ、赤走る、やばい、それが、うわもう最悪だ、やばい、もうやばいって、いやーちょっと待って、勝ち負け怪しい、ナイスボー、うまいな、ツーシーム、え、もしかして対戦経験終わりですか、対戦経験ありやな、これ惜しい、よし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 、これ振る、よしよし、そうなんやね、やっぱ、あ、ちょっと怪しいな、見えてはねえな、怖いよ、広角出るな、見えてないと信じて、甘い、それは甘い、あ、アップ、危ない、でもこれで青柳選手負け投手つけたらほんまにかわいそう、いつもの青柳投手になっちゃう、これちょっと待って、岸さん、よっしゃ、相も変わらず即の体質、いくよ、そうですね、ふん、よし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 、さあ行こう、山崎武史からの福留康介、おっと誰だ、いいよいいよ、俺も外側投手以外だったら誰でもいい、あーまあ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  OK でしょう、いやナイスボー、えぐいってそれ、打てるわけないやん、もううわー広角出ないかかよ、さすがにさすがに負けて終わるオチ嫌だ、連勝と途絶えたくない、なんとしても同点に持ち込みたいですよね、よし危なーかよ、誰でいく、シャカクラ、シャカクラやな、シャカクラ、マジ集中、いやマジ緊張してきた緊張してきた、おー読みた、ツーボールワンストライク、いやーえぐい、まあうまい、まあくっそー、よいしょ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 、帰ってこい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 、おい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 、危ない危ない、何今の中途半端な走塁、さあとりあえず同点、負けは防いだ、よしよし、もうあらばー